皆さんこんにちは。今回はちょっとガチャオーダー引いていこうかと思うんですけど、何を引いていくかっていう話なんですが、この陽光の女神オーダーと、このヒロイックシンフォニーセレクションオーダーを引いていこうと思うんですけど、作戦としてはこの陽光の女神オーダーを2周ですね、ステップ5まで引くことを1周って言うんですけど、1周が11,250ジェムで、2周すると25,000ジェムかかるんですけど、あの2周までになんかどうしてもその欲しいスキルが来なかったら、まあ撤退して、で、まあいいスキル出ても撤退して、でそしたらこっちの、ヒロイックシンフォニーセレクションオーダーを納得できるまで引くという感じで、まあもともと状態上耐性とか欲しくてずっとジェム貯めてたんですけど、まあなかなか欲しいあのスキルが来ないし、まあでもやっぱりそのあの道中のモブ狩りとかも重要なんですよね。そのタンクとか、まあバッファーとかなんかするときに、あの道中がかなりねタイムに響いてくるんで、やっぱこういうスキル欲しいなっていうのもあるし、まあ他にもやっぱ片手コーンコネクトとかね、あのクールソリストとか俺突飛持ってないんで、まあモーションは遅いけど、まあ当たったらいいなっていうのがあるし、まあ情熱セッションもいいしって感じで、まあとにかく、まあ先にこれを2周する感じで、まあそういうイメージでちょっと引いていこうかなと思います。あ、これなんか景色がなんか面白いですね。まあステップ1はこんな感じで、まあとにかくステップ2を行こうかと思います。あのね、あの風属性のね、ダメージを使用 のテイルウィンドってやつが欲しくて、あの確かなんだっけ、あのユイを装備してない時にそのスイッチゲージの増加量があの上がるみたいなやつがあって、それがなんか欲しくて、やっぱバッファーやる時にもいいし、まあ風強化なんで、あのセブン、あ、斧がなんだ、え、なんの演出もない、え、あ、持ってるいらねゴミすぎ、あ、斧か、また、あ、いらない、はい、おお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 お、なんか、あ、なんか片手再建だからってちょっとあの舐めててあの演出飛ばしちゃったよ。うわ、最悪やっちまったぜ。あー、片手再建飛ばしたらあかんな。これ確定枠じゃないよ。ステップ2だっけ。もうでき出ちゃったありがとうございます。クリダメ 120% いいですね。じゃあステップ3に参ります。アビリティ、アビリティ、来い来い、演出来るな。あー、違う、いいのかいいのか、アクセルだった、そうだ、やった、来た、やばい、待って、これステップ3でしょ。欲しいやつ全部来た。ちょっと待って、なんでこんな神引きすんの。もう撤退しようこれも欲しかったからね。フレームフォースがすごく大きくて、でもね、俺これが実は一番欲しかったんですよ。バッファーやるからね、やっぱスイッチ、もういい、やったー、これね、これアクセル延長もあって、なんかさ、最近優しすぎん運営。ちょっとこっち行きます。これね、あのね、まあこのリーファも欲しいんだけど、あのアジリタリーファとか、あ、どっちもリーファか、まあいろいろね、あの欲しいスキルがいっぱいあるんで、ちょっとこっちをね引いていこうかと思います。まあ、納得いくまで引いていきます。お、さっきとなんか背景が違うから、なんかこれの方がなんか色が濃く見えるというか、これの背景って第一層なのかな、なんかあのイルファングザコボルトロードが出てくるあのフロアボスの部屋だっけ、なんかそういう感じの背景だった気がするんですけど。お、片手再建ってなんだろう。あ、何の演出もない、なんだ、あ、持ってる、あー、かぶりか。じゃあもう一回引きます。
おお、簡単だった。あ、あれ、あ、あれ確定枠じゃない。あれ簡単だ。あ、簡単だ。あれ、おお、これが確定枠。お、斧、斧なんだ。斧、何何何何、お、え、斧もっと、もしかして。おお、私はリーファっていうの。おお、やったやったやった。え、これでカオスナーシャできんじゃん。あ、多分だけどこれもう一度オーダーを実行手押したからなんか当たんないかと思ったけど、あー、そうでもないんか。どうしようかな。あ、でももうちょっと粘るか。あ、でもなんかかぶりが増えてくるとちょっと不穏な感じはしますけど、ちょっともう一回引いてみます。ね、残りジェム2万までに、あの、いいの出なかったらちょっと撤退しようかな。まあそういうプランでいこうかと思います。え、片手再建で4光ってなんだ。片手再建、あ、バルコメか。え、え、これ確定枠。え、わば、あー、かぶった。もう一回いくか。お、お、片手コンコネクトか、もしかして。コネクト演出、おー、来た来た来た、やった。リズベットよ、よろしくね。あー、やったやったやった。あー、よかったよかった。じゃあもう一回、もう一回、もう一回いきます。あ、え、これクールソリストか。おお、クールソリスト、あれ俺確かまだ出てないよね。お、やったやった、よろしく、やったー、よろしくお願いしますということで。あ、これまだ確定枠、これもあれか。あれ、覚醒、覚醒の片手コンなんだ。あ、これ持ってない、確か。え、まだか、え、確定枠まだ。アジリタリーファ来い。え、確定枠、え、あ、これ確定枠じゃないか。え、片手再建、片手再建で なんかあったっけ。バルコメ、うわうわ、え、確定枠。あ、でもいいね、クールソリスト、これで85層あの参加できますね。あと1回ぐらいいいかな。ちょっと1回ぐらい引いてアジリタリーファか、ワルキューレリーファ出たらいいんだけどな。もうちょっと粘ってみるか。あ、ね、やっぱね、確定枠の、あの、一つ一つの排出率がやっぱり、まあ、高めではある、高め？いや、低いことは低いので。ああ、これか。まあなんかその、なんて言うんだろうな、ピンポイント狙いで粘るっていうのがちょっと あんまり良くないと思ってて、まあ欲しいスキルがなんか何枚か、まあ、手に入ればいいかなみたいな感じで引いてるんで、そう、ピンポイントでは追わないようにしようと思ってます。まあどっちにしてもなんかもう2万ジェムくらい残りなんで、まあ、そろそろまあいいの出ても出なくても撤退しようかなっていうところなんですけど、もうね、これ片手再建見るだけですげえ嫌な予感するんだけどうわ、ほらほらほら、こういうことが起こるふざけんなよマジ。え、なにこれ。あー、でも情熱セッション来たし、クールソリストも来たし、カンタータ来たっけ。アジリタとこのリーファ2枚がどうしても欲しかったんだけどなー。あー、ちょっと、あー、撤退したくねーマジで。あー、撤退したくねー。うわー、新規出たのが、あ、これね、ここの2枚よくて、情熱セッション、まあ、まあ、まあ、いい方でしょう。あの、うん、十分な戦果でした。いや、いいと思う。いや、もういいよ、これで。十分だよ。うん。いや、もう満足だわ、十分。ありがとうございました。いやー、嬉しい。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録していただけると、次の動画作りのやる気が出ます。ではまた。